あーちゃん、おはよう。おお。今日からここで働くよ。え？姉ちゃんが店のことでいらねえ心配しないようにね。お前会社は？朝一で辞めてきた。これ借りるよ。ああ、あんちゃんの方こそ病院はいいのかい？まさやがな、弟が帰ってきてな、付き添いは交代であることになったんだ。チーニーっつうのが帰ってきたんだ。ああ、病気の治療会議っていうのやってたんだけど、俺にはさっぱり分かんなくてな。だったらうちで寝てなよ。徹夜だったんだろ？けどな。分かるよ。私もさ、和也に影響されたわけじゃないんだけど、なんか自分がじれったくなっちゃってさ。和也？あいつね、また今朝から走り出したんだよ。病気のことあんちゃんに相談してもらえなくて、ちっと傷ついてたんだよ。だからあんちゃんと同じように自分も強くなるために走るんだって。四季の歌だよ。岩を砕く波のようなってさ。そうか。さあ、こっちもバリバリ働こうぜ。よし。よし。おい、ちょっと待ってよ。これも一緒に洗うのは色物だろう。何一緒？セーターまで一